どうもシダブックスのスカチです。今回は出張フィルカフェってことで、静岡県の島田市山の家多目的広場まで来ております。アウトドアは初めてなんですが、外で飲むコーヒーは格別に美味しいと聞きまして、そう聞いたら試してみるしかないじゃない。早速入れていこうと思う。今回はすっきりと飲みやすい味わいのビターブレンドをご用意いたしました。豆をひいている時の音、これが好きだよって言ってくれる方も多いんだよね。僕も大好きだよ。粉になっていく感じも好き。わかるかな？こんなもんかな？あ、ふわーってコーヒーの香りがしてくる。匂いまで伝わればいいんだけどな。外だと風があるから、ちょっと難しいな。よし。みんなこれ好きでしょ。豆が粉になって、ちょっとワクワクするよね。おっと、ごめん、まだ不慣れなんだ。まずは1投目、ゆっくり回しながら注いでいく。20秒から30秒くらい置いて蒸らす。ひいた豆がふっくらと開いていくね。そうだ、せっかくアウトドアに来たんだから外飯も楽しんでいこうかな。一晩漬け込んだ鶏もも肉を豪快に焼く。食べ応えのあるバケットサンドを半分にして、マヨネーズをたっぷり、刻み野菜もたっぷり乗せるかな。チキンを豪快に挟んだらカジサンド2号の完成。なんで2号かって？そりゃほら1号があるからだよ。アウトドアスローコーヒータイム、たまには時間を贅沢に使うのも気持ちがいいよね。さあコーヒーも入ったことだし一息入れますか。最後まで見てくれてありがとう。また見てね。Thank you.